いつもご視聴ありがとうございます。進藤です。今日はですね、春のアウター、いいのを見つけました。こちらをぜひ紹介したいと思うので最後までご覧ください。春に着るにはっていうところでいろいろこう探したんですけれども、ちょっとここで紹介しますのがバルサリーノと言われる、表面がですねボタンになって、これはフライトジャケット由来のデザインなんですけれども、正面ボタンの襟がリブ、袖裾リブで、パッチのフラップポケットっていう、そういう形があるんですね。これはですね非常にイタリアでは伝統的な形と言われていまして、古くはバルスターというメーカーが作ったんでバルサリーノっていうように呼ばれてて、もうその名前はイタリア中浸透しているんですけれども、こういうブルゾーンを作るときに一番ボリュームとか重さを食うところって、一つは裏地、一つは縫うところの箇所が重なってるとか本縫いとかするときに、重なり合う部分があるんですね。その部分がどうしても重くなるので、じゃあどうしたらこういったものを貼るものにふさわしいようになるように軽く仕上げられるのかっていうのを徹底的に考えて作ったのがこのブルゾンで、決してスタイルだったりかっこよさっていうことを捨てることなくどうやって作るのかっていうのがこのブルゾンの僕は肝だと思ってるんですよ。というのはどういうことかっていうと、このブルゾンの一番の魅力、一番の特徴というのはですね、実はこの素材なんですね。素材が非常に軽いんですよ。なんで軽いかっていうと、密度の詰まった革を薄くして、その裏にこれ実はですね、この表側はこの薄いベージュなんですけれども、内側はこのブラウンの裏地のようなものが貼ってあって、これはですねジャージなんですよ。羊のスウェードの裏に、薄くした羊のスウェードの裏にジャージをつけて、革自体に強度を持たせて、さらにジャージの滑り、これは河川のジャージなんですけれども滑りがあるので、通常の裏なしの革ジャンだとT シャツとかシャツにまとわりついて滑りが悪くてちょっと着用感が落ちるということがあるんですけれども、これは素材自体にジャージを貼り付けて裏地のような役割をしているので、革は極限まで薄くすることができます。で強度はこのジャージが担保してくれます。でさらに縫うところ、縫い代と言われるところ、革と革が重なるところはどうしても分厚くなって重みだったりっていうのを出す原因になるので、これはですね非常に特殊な縫製で、今はちょっと僕が調べたところによると日本ではあまりやる会社がないか、下手したらないんじゃないかって言われるタイプの縫製なんですけれども、これは革と革を毛皮を作る時の技術で縫い合わせて、限りなく段差が少ない突き合わせ縫製という方法をとって作っている革のブルゾンになるんですね。なので素材が軽くて縫製方法が軽くて、さらにジャージも特殊な形状のジャージで、通常こういう袖っていうのは2枚、ジャージが2枚重なるんですけれども1枚になっていて、襟の部分も二重にするのを1枚にして、それでちゃんと形が出るようにしているので、このジャージの部分、リブの部分に関しても非常に軽い、軽い縫製と軽い素材と軽いジャージ素材ということを組み合わせて、非常に軽やかなんですけれども、バルスタリーノらしいこうミリタリーチックなテイストの部分も表現しながら、軽くてモダンでかっこいいブルゾンというのを作ったのが、僕はこのモレックのこのバルスタリーノタイプだと思ってるんです。これですね、薄いからって言ってシーズンが短くなるっていうことではなくて、レザーブルゾン自体はどちらにして裏地があってもなくてもそこまで防寒性があるものでないということを考えると、これに例えば春場は T シャツを着て、そこから冬場に行った時にウールのニットだったりカシミヤのニットだったりっていうのをインナーにすることで、ニットも滑りやすいような裏地になってますん でその上にコートを着るとかいろんなパターンが考えられるということで、非常にシーズン長く愛用できるブルゾンじゃないかなというふうにこう思わせてくれるんですね。
あのウールのパンツからコットンのパンツからデニムから、どれに合わせていただいても、コーディネート的にはしっくりいくと思いますし、僕が個人的におすすめするのはすごく軽い色のグラデーション的コーディネートですから、このベージュのものにやっぱり中に白い T シャツを着てベージュのチノを履くとかっていうような形のコーディネートを取れば全体感としてはすごく軽いし、素材がいいものを使っているので上質感っていうのもできると思うので、まあ、すごく簡単なコーディネートではあるんですけれども、一つこういうブルゾンを着るときに試されてはいかがかなというですね、簡単だけれども、まあ、誰でもできそうなだけれどもこうその人の個性を発揮できるコーディネートということで、こういうブルゾンを紹介させていただきました。デザイン自体は非常にトラディショナルで、私が初めてイタリアに行った時が、1996年ぐらいなんですけど、その当時から僕がかっこいいなと思う人は着ているデザインで、今もなおまだ愛される、非常にクラシックだけれども作りがモダンで素材がモダンなので、今っぽい雰囲気ながら極端に悪目立ちしないっていうような非常に品のいいデザインのブルゾンに仕上がったんじゃないかなというのがですね、このバルスタリーノ型のモレックのブルゾンです。こちらの方ですね、マスタープランのストアの方でオンラインで発売してますし、ご予約いただけましたらショールームの方でもご覧いただけますんで、これですね、私どもの新しいレザーの一押しということで紹介させていただきましたんで、気になる方はぜひ、マスタープランのオンラインストアをご覧いただければと思います。皆さんご視聴ありがとうございました。イベントの告知をさせていただきます。5月にですね、京阪百貨店さんと大阪のウォッチレパブリックさん、こちらの方でですね、イベントをさせていただくことになりました。京阪百貨店さんの方はですね、私とウォッチレパブリックさん、TM ベージの岡本さんと一緒にやらせていただきます。ウォッチレパブリックさんのイベントの方はですね、私、TM ベージの岡本さん、山上シャツの山上さん、この4名でイベントを開催しますので、こちらの日程で詳しくは概要欄をご覧いただければと思います。皆さんのご来場をお待ちしております。ありがとうございました。